フルーツたっぷりな牛乳寒天を作りました。こんにちは、料理研究家のいかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録で楽しんでみてください。今日は見た目も可愛いフルーツ牛乳寒天を作りたいと思います。今回はですね、牛乳寒天を作るんですけれども、中にたくさんフルーツを入れて写真映えするようなフルーツ寒天を作っていきます。作り方自体はすごく簡単なんですけれども、表面をきれいに作るコツなどをご紹介していきたいと思います。手軽な材料で簡単に作れるので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。今日の材料はこちらです。牛乳、お水、お砂糖、練乳、粉寒天、いちご、キウイ、みかん、缶詰のパインとみかん。こちらを使っていきます。このみかんでなんで2種類使うかというと、表面にね、綺麗な断面のみかんを出したかったので、今回ね、フレッシュのみかんも使います。こちらはですね、お好みで大丈夫ですので、缶詰のみかんだけでも OK です。フルーツはね、基本的にお好みのものを入れてみてください。今回ね、練乳入れますが、練乳がない場合は、お砂糖を全部で60g から 70g ぐらいを目安にお好みで甘さを調整して加えてみてください。それでは早速こちらの材料で作っていきます。ではまずですね、表面にくる部分のフルーツをカットします。キウイはまず皮を剥きましょう。上の部分をくるくるくるっとやってヘタを取ります。こちらも同じようにくるくるくるっとやってヘタを取ります。そして縦に皮を剥いていきましょう。だいたい 5mm 幅ぐらいに切っていきます。こんな感じです。続いてみかんです。それでは皮を剥きます。この筋もできるだけ取ります。このようにね、筋を取りました。でこちらのみかんもだいたい 5mm 幅ぐらいに薄切りしていきます。みかんはこれで OK です。続いていちごです。大きさによってね、個数が変わってくるので、様子を見ながら調整して切ってみてください。でまずヘタを取っていただいて、こちらも 5mm 幅ぐらいですね、切っていきます。先端の部分は中身に入れていきたいと思います。それでは続いて底に敷くパインを切ります。まず半分にして、これを半分にしてまた半分にしてこのぐらいの大きさにします。で今日はですね、こちらの底がついてるタイプの 15cm の丸いケーキ型を使っていきます。型がない場合はパウンド型やまたはタッパーなどで代用していただいて OK です。それではですね、まず表面に出てくる底の部分ですね、ここにフルーツを置いていきます。まず大きいのからね乗せていこうかなと思います。乗せ方はお好みで OK です。こんな感じでね、後でねちょっとずらしながら調整したいと思います。でキウイはねちょっと半分にしました。大きすぎたのでね、これもお好みで OK です。であといちごですね。いちごはね少し多めにしようかな。であとはパイナップル、このようにフルーツを並べました。それではこちら使うまで冷蔵庫に入れておきます。であとはですね、残ったキウイは適当な大きさにね切っていきます。キウイはね、残りはこんな感じに切りました。で残りのいちごは適当に角切りしましょう。こんな感じで切っていただいて、あとは普通にヘタを切ってで適当な大きさに切りましょう。はい、こんな感じですね。中に入れるパインも切ります。中に入れるパインはねこのぐらいの大きさです。この余ったみかんも切ります。これもね適当に切っていただいて OK です。はい、こんな感じです。フルーツの準備はこれで OK です。全部でですね、今回中に入れるフルーツは 350g ぐらいです。この量もですねお好みで変えていただいて OK です。それでは寒天の方を作っていきます。寒天を溶かしてから牛乳を加えるんですけれども、その時に牛乳が冷たいと寒天がね固まってしまう場合があります。なのであらかじめね少し牛乳は電子レンジで加熱して温めておきましょう。そうすると固まってしまうのを防止できます。耐熱のボウルに移していただいて、電子レンジ 600W で1分加熱します。はい、牛乳はこれで OK です。牛乳はね冷たくなければ OK なので、少しぬるいぐらいで大丈夫です。それでは寒天を溶かしていきます。まずお鍋にお水と
あと粉寒天ですね、こちらを加えます。そしてまず火をつけない状態で混ぜます。はい、寒天が溶けたら火にかけます。沸騰するまでは火加減中火で混ぜながら加熱していきましょう。でちょっとぷくぷく沸騰してきたら火加減を弱めます。そして弱火でこのまま混ぜ続けて2分しっかりと加熱して寒天を溶かしましょう。必ず混ぜながら加熱してください。はい、2分経ちました。そして2分よく加熱したらここにお砂糖を加えます。そして混ぜましょう。この時もね、火加減弱火で OK です。火加減はね、もうずっと弱火で大丈夫です。でまずしっかりとお砂糖を溶かしてください。でお砂糖が溶けたらここに練乳です。そして混ぜます。このようにね、練乳もきちんと混ざりました。それでは少し温めた牛乳を半分ずつ加えていきます。で混ぜます。このように全体に混ざったら残りの牛乳も加えます。はい、そして混ぜましょう。で少しね、鍋肌がふつふつする手前ぐらいまで加熱します。これで OK です。そしたら火から下ろしましょう。火から下ろしました。ここからはね、素早く作業を行ってください。まず 100ml ぐらいですね。お玉 2.5 杯分ぐらいですね。こちら別で取っておきます。こっち側にフルーツを入れましょう。はい、入れていただいて、これを混ぜます。はい、OK です。冷やしておいた型の中に別で取っておいた牛乳寒天を流し入れます。先ほど作ったこのフルーツ入りの寒天を入れます。時間を置いちゃうとね、どんどん固まってきちゃうので、この作業はね、なるべく早めに行ってください。で入れる時はドバドバドバっとやるとね、フルーツが動いちゃったりするので、お玉などで入れていただくといいかなと思います。はい、これで OK です。これ説明してなかったんですけれども、一番下にフルーツを引いてから冷蔵庫で冷やしました。でそうすると型が冷えている状態です。でそこに寒天を少し流し込むと、そこの部分だけが先に固まります。なので表面も綺麗に仕上がります。ではね、ちょっと上に気泡があるのでラップをね、ペトペトっと貼ります。でこちらを取るとピュッとこのようにね、気泡をね、取ることができます。それでは粗熱を取って冷蔵庫で2時間ほど冷やします。はい、2時間経ちました。で冷やす時にこうやってラップ挟んだ後にこのように輪ゴムかけていただくとラップがたわまないので、こうやってね、やっていただくといいかなと思います。それではラップを取りましょう。こんな感じでしっかりと固まってます。フルーツとミルクのいい匂いがしますね。早速ね、型から外していきたいと思います。型から外す時はこれぴったりくっついてますので、こういった細めのナイフかまたは包丁で周りを少しね、剥がします。で少しね、こうやって入れてあげるともうスルッと取れますので、周りを少しだけ取ります。はい、であとは上からお皿をかぶせてひっくり返します。そして少し振ります。それでは取ります。オープン。はい、できました。これでフルーツ牛乳寒天の完成です。こんな感じでフルーツぎっしりに仕上がりました。中身を切るとこんな感じでぎっしりフルーツが入ってます。それではいただきましょう。美味しそうですよ。すっごいぎっしりですね、これは。ではいただきます。フルーツ尽くしですね。もうね、いろんなフルーツの味がして、かつこの寒天の食感がいいですね。そして後からこう口の中に練乳ミルクの味がね、広がってすごく美味しいです。フルーツの酸味とすごく合ってますね。
今日も美味しく仕上がりました。今回のフルーツ牛乳寒天のポイントです。まずフルーツなんですけれども、表面に出てきてほしいものは最初に型に並べて冷蔵庫で冷やしておきましょう。寒天は結構固まるのが早いので、あらかじめ型を冷やしておくことですぐ膜ができて綺麗な表面に仕上がります。なのであらかじめフルーツを並べて冷蔵庫で冷やしておいてください。そして牛乳寒天を作る時のポイントです。粉寒天使う時は沸騰したら弱火で2分加熱するようにしてください。そうすると寒天もしっかり溶けます。この寒天に牛乳を入れる時のポイントなんですが、牛乳が冷たい状態で寒天の中に入れてしまうと寒天が固まってしまう時があります。なので牛乳が冷たい場合はあらかじめ電子レンジで少し温めて、その後加えるようにしてください。そして型に流し込む時のポイントです。まず出来上がった牛乳寒天を 100ml ぐらい別のボウルに入れていただいて、余ったものに切ったフルーツを加えて素早く混ぜてください。寒天はね、結構早く固まってしまいますので、最初にフルーツを混ぜてない底の部分の生地を流し込んだらすぐフルーツを入れた生地を流し込むようにしてください。フルーツの牛乳寒天入れるときはいっぺんにダーって入れてしまうと、せっかくね底に敷いたフルーツもずれてしまいますので、お玉などでそっと加えるようにしてください。型を取る時のポイントとしては、少し包丁など入れていただくとスッと抜けますので、あとはひっくり返していただければ簡単に取れるかなと思います。こちらはですね、今回私はケーキ型使ってるんですけれども、タッパーでも作ることができますので、お家にある型で作ってみてください。見た目にもとてもインパクトがあって、これからの季節にすごくぴったりなスイーツかなと思います。とても簡単に作れますので、ぜひ作ってみてください。今日はフルーツ牛乳寒天を作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしてますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。